県内を中心に京都大阪で撮影が行われている来年公開予定の映画歌う6人の女の記者発表が奈良市にあるピアッツァホテル奈良で行われました。俳優の竹野内豊さんと山田孝之さんのダブル主演となるこの映画、今回の記者発表はこれまでも映画を通した地域活性化プロジェクトに取り組んできた山田孝之さんやプロデューサーの伊藤力さんが撮影の近況や今後自治体などとどういった形で取り組みを進めるかなどの展望を語るもので、メディアや関係する自治体の職員などが参加しました。6人の女なんで、おそらく6人の女は出てくるんでしょう。なぜ隠したのか謎ですが、6人の女は出ます。そして映画続記などでこれまでも地域の自治体や民間団体とともに映画作りを行ってきた山田孝之さんが奈良で感じたことは。はい、ありがとうございます。何と言っても奈良公園は不思議な場所です。あの鹿たちでもすごくいいですよね。なんかそういうなんかやっぱ特殊ですよね、ちょっとね、奈良ってね。なんかそういう昔からのこの文化歴史が残ってるっていうことは知識としてはなんとなく知ってたけど、ちゃんとこう見て肌で感じるっていうことはあまりなかったので、なんかそういったものをこれ映画を通してまた伝わったらいいなと思いますね。